どうもナメです。ポケットモンスターウルトラサンウルトラムーンフラゲしてません。はい、今日はね11月の16日、木曜日ですね。で17日明日なんですけどね、あのポケットモンスターウルトラサンウルトラムーンが発売になります。おめでとうございます。まあ、前作のサンムーンのなんていうリメイクじゃないけど、まあ、追加バージョンがあるみたいな感じで、うん、新しいストーリーとかいろいろあるらしいんですけどね。うん。だからさっきツイッターで検索した中でもゲットしてる方もいたらしくてね。うん。まあ、お店によってはね、入荷してるところもあると思うんですけど、俺は、まだ買ってません。明日買いに行きます。うん。仕事終わりに買いに行きます。一応二つね、買うんですけど、で、今回なんといってもね、伝説のポケモンが 全員出てくるっていうね、すごくないですか？ミュウツーから、ミュウツー、ミュウは出てこないかな？グラードンとかカヨガとかさ、レックウザとかさ、そう、ディアルガとかさ、イベルタルとかさ、ゼクロムレシラムとか、いろいろ、もう全部の、もう関東地方からカロス地方まで全部の伝説のポケモンが出てくるよね。うん。これ胸やってたなと思いました。ポケモン一応全シリーズやってないな。あの、俺が一番最初に始めたのルビーサファなんですよ。アドバンスのルビーサファイア。あれがポケモン一番最初にやったと、やつですね。当時ね、すっごいハマってましたね。色もあるし、ほんとびっくりしました、ゲーム。うん、今もあれが一番最初にやったゲームだったのかもしれない。生まれて初めて。ああ、そうでもないか。ほんとにね、それぐらい思い出る。それ以降全部やってますね。まあ、昔の赤とか緑やったことないんですけど、ファイアレッドリーフグリーンっていうリメイク版でやったことあるんで、うん。とりあえず一応全部やったかな。うん。まあ、とりあえずね、明日発売なんで、ね、ちょっと買ってまたね、遊びたいと思います。多分隠しポケモンとかいそうな気がするんで、まだいろいろね。ちょっとね、楽しみに待っときたいと思います。という動画でございました。なんかこれくだらない話ばっかりなんだよね。でもね、まあ、こんなんでも、見てくれてる人が何人かいる前少ないですけど、もし見てくれてる人いたらありがたいです。本日も見ていただいてありがとうございました。じゃ